ようこそベルベットルームへ。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。やはりあなたは変わった定めをお持ちのようですね。カードが囁いていますわ。少しばかり変わった事件があなたを待っていると。あなたにはもう予感があるかしら。運命の糸が絡み合う、そのお相手が一体誰なのか。驚いたな。強いんだね。やはりあなたも何かを感じていらっしゃるのですね。運命の糸が織りなす物語を私も楽しみに拝見させていただきます。それではごきげんよう。よいしょっと、できた。朝はしっかり食べなさいって先生言ってた。七子、卵のしか作れないから目玉焼きと卵焼きにした。あれ、卵焼き黒くなっちゃった。うん、焦げたとこは体に悪いって。でもお父さんは焦げたのが好きだからいつも七子がダメって言うんだ。じゃあいただきます。卵おいしい。鳥さんはすごいね。あれ、お客さんだ。うっ、感情兄ちゃん、おはようございます。先輩、すいません、朝っぱらから。うちのババアが先輩に持ってけってうるせんすよ。学校帰りだと荷物になると思って今持ってきたんすけど、そのいらないっすよね。あ、今ね、朝ごはん食べてたんだ。一緒に食べよう。え、いや、七子ちゃん好きかな。すんません、なんか茶色ばっかで。おいしい。感じお兄ちゃんのお母さん、お料理上手だね。そうかよかった。いや、実は俺が作ったのもあんだけどよ、その似たやつ。お料理できるの？編みぐるみも作れるし、何でもできるね。七子、大きくなったら漢字王子、お兄ちゃんみたいになりたい。うん。あんた何応援しちゃってんすか。七子ちゃんが俺みたいになったらマジでどうすんすか。遅刻しちゃうよ。今日学校お祭りなんだよね。うわ、もうこんな時間じゃないですか。こりゃ抜け道使うしかないっすね。学校の外のフェンスに穴開いてんすよ。そっからだと教室近いし、線香も買わせるんで。感じお兄ちゃん不良だ。やべ、かっこいい。
ことねえけどよ。で先輩、睨まねえでくださいよ。今日で文化祭も最終日だっつのに全然人いねえな。盛況らしいよ、このクラス以外は。ちょっと興味あったのにな、合コン。どうして人気ないんだろう。いやー、俺はありがたいっすけどね。休憩所って他になかったんで。ここにいれば急に写真撮られたり絡まれたりしないからすごい楽。いい企画したよ、花村先輩。だったら最初から休憩所の企画出したっつーの。今日はこの後高野祭あるんだっけ。何やんだろう。カラオケは飛び入り参加 OK だって。久慈川さんが歌ったら人が集まりすぎて大事になるのでは。クマ出たーい。女装コンテストに続きまして、またまた優勝かっさらうクマ。クマね、大きくなったら歌って踊れるマジシャンになるクマ。クマのマジック見たい。え、もうしょうがないクマね。ぬっへほーのほい。じゃじゃーん、華麗な王子様にメイクアップ。着ぐるみ脱いだだけだろ。どうどう先生、驚いた。もうそうやって甘やかすから熊吉が調子乗るんだよ。お、何今の。金の音みてえな。けどいつものチャイムじゃないよね。はな、何。夜中に二宮金次郎の銅像が校庭を走るんだって。どういうつながりよ。そもそもうちの学校に銅像ないし。よくある学校の七不思議ですね。この学校にもあるんですか。だから銅像が校庭を。ないって。でね、二つ目もすごいの。音楽室のモーツァルトの目が光る。光るだけかよ。銅像だって走るだけだよ。だから銅像ないって。三つ目は保健室の連絡ノートに願いを書くと叶う。それただのジンクスだろ。でね、ここからが本題なの。本題あったんすね。六つ目なんだと思う。時計塔の鐘の音を最後まで聞くと。いや、時計塔もないけど。時計塔、確か昔はあったらしいですよ。校長先生に聞いたことがあります。あったかも。けどうちらが小学校入る前とかの話だよ。で、鐘の音を最後まで聞くとなんだって。死ぬ。ちょ、安易すぎんだろ。息を引き取る。言い方の問題じゃねえよ。はーい、この話はやめ。鐘はきっと高野祭が始まる合図だよ。行こう行こう。あれ、知恵行っちゃった。高校生にもなってこんな七不思議を怖がるやつがいるとはね。こ、怖いのか。ええ、まったく。あら、
占いの出し物をさせてもらってるの。ちょっとした余興よ。ちょっと先輩、何この美人、聞いてない。クマも聞いてない。この出会いは放っておけませんぞ。あー、噂の。でも鼻が長いんじゃなかったっけ。もしかして伸びるんですか。伸びませんし、私でもありません。あなた、ご友人にどんな風に話していらっしゃるのかしら。あ、すみません。俺ら、あなた方のことはよく知っているから自己紹介は結構です。それはそうと、先ほどの音を聞かれましたか。音？ああ、高野祭が始まるのかと。そう、やはり聞いたのですね。あれはそんな現実の音ではありません。私の占い部屋から聞こえたんです。占い部屋から。主がいないとはいえ、あの占い部屋は簡易的なベルベットルーム。ベルベットルームはお客様の定めと不可分な部屋。そこで全く無意味なことは起こらない。そこで何かが鳴ったのなら鳴る必然性がある。なんか金みてえの落としたとかじゃないんすか。つまり何かが起こって、始まろうとしている。だ、無視された。じゃあまあ、その占い部屋を見てみるしかないじゃねえか。ベルベットルームってのはいつもお前がお世話になってるとこなんだろ。そうですね。あなた方があの音を聞いているのでしたら、あなた方に関係があるのでしょう。来てくださるかしら。こっちを。ところでさ、天城、さっきの七つ目って何よ。ここまでの6つを知ってると現れるんだって。なんだそりゃ、百物語的な。どうしたの。ああ、いや、雲が足元張ってて。あれ、いねえな。雲？気のせいかな。ま、行こうぜ。この中です。お気をつけください。やはり少し揺らいでいるから。揺らいでる？時が揺らいでいる。入ってみよう、先輩。スケールでけえな。これはどういうこと。そしてこの扉は一体。2枚の扉に4つの鍵。これは何なのかしら。ここは元からこういう場所ではなかったんですか。はい、机と椅子で埋まってしまう小さな部屋だったのですが、当然このような扉もございません。あなた方を連れてきたから変貌したのかしら。な、何それ、変なこと言わないでよ。で、出て。一旦出よう。私たちは呼ばれたのかもしれない。誰に。少しこの中を調べてみますわ。何か分かりましたらお呼びください。あれ、行ってみましょう、先輩。
高野祭前の一盛り上がりか。うわー、クマ行きたかったとこある。クマよよよよしけ、哀れなクマと同伴お願いします。高野祭始まったら出し物終わっちゃうし、行くなら今しかないよ。ったく、どこだよ。コスプレ喫茶行きたくねー。あー、お財布だけ同伴でええです。ちょ、金払うんなら俺だってコスプレ拝むっつーの。待てよ、コスプレ喫茶って3階のだよね。あれって男子が女装するんじゃなかったかな。女装の話はやめてほしいっす。カンジ君、自信持って。カンジ君の女装すっごく似合ってた。当分思い出し笑いに困らないぐらい。コンテストで優勝はできなかったけど、会場もすっごく盛り上がってたし、きっとみんな一生忘れないと思うよ。おお、傷口に塩ねじ込んだ。ねえ、私たちも行かない？どうせクマがキャーキャー騒ぐから様子見に行っといた方がいいかも。だね、行こう行こう。なんだか変ですよね。ここの雰囲気なんだか。ともかく行きましょう。バラバラにならない方が。え、見てください、窓の外。校庭の真ん中に時計塔？一体どういうことでしょう。とにかく皆さんのところへ。あれは後で調べましょう。